はい、どうも、駿河プライドです。クラちゃんクラブサポーターズ J リーグが終わったので、クラちゃんの結果を報告します。クラちゃんはスコアも清水内の順位も過去最高でした。ただまだ満足できる結果ではないので、もっと上を目指して頑張っていきたいと思います。クラちゃんが終わって、新たにトロフィーランブルが始まり、10月の月間 MVP&POTM が登場しました。エスパルスは神戸に移籍したドーグラス選手とゴールキーパーの大久保拓夫選手で、仙台の平岡選手、山形の本田拓也選手、鹿島の犬飼選手、甲府の内田健太選手、松本の藤田伊吹選手と元エスパルスの選手も今回は多いので、できればドーグラス選手が欲しいんですけど、誰か一人は本当に欲しいです。トロフィーランブルはマイペースにゆっくりやるつもりですが、新旧エスパルスの POTM は本当に欲しいので、それなりにはやりたいと思います。まあ、少しでも効率的にやるために POTM ライトガチャとグレード85以上のエスパルス関係の POTM を狙って、クラサポ報酬のグレード85以上ガチャ券を回したいと思います。まずは POTM ライトガチャ券を回していきたいと思います。緊張の瞬間、できれば大久保拓夫選手が欲しいです。運命のシュートが今どうだ、結果は札幌の深井和樹選手でした。エスパルス関係ではないので、イベント終了後に売却すると思います。続いてグレード85以上ガチャ券を回していきたいと思います。緊張の瞬間、期待を込めて、どうだ、結果はセレッソ大阪の柿谷陽一郎選手でした。フォワードはちょっとグレードが高い選手揃ってるんですけど、まあ、サイドハーフもできるので重宝していきたいなと思います。新型コロナウイルスは怖いんですけど、皆さんも体調には気をつけて元気にトロフィーランブルやっていきましょう。この動画が良かったと思ったら高評価お願いします。チャンネル登録の方もよろしくお願いします。最後までご視聴いただきありがとうございました。